はい、どうも皆さん、トライアングルです。今回ですね、今回すっごい面白いチャレンジというか発見してしまったので、今回そちらをちょっと紹介したいなと。皆さん、こちらまあ、チャレンジなんですけど、まあ、デイリーを全てクリアしたらね、この青玉10個とかもらえるわけですよ。で、期間限定だと、まあ、中心で5回止めたら1個もらえるとか、結構1日ログインだけで1個とかで、この過去青玉のもらえる最大が公式に合うっていう30個だったんですよね。で、僕、まあ、本当にありがたいことに、少し前にヒカキンさんの公式の方と会ったので、30個一気にもらいました。まあ、30個というのはですね、もう青玉多分この状態だったらもうレベル3になるかもしれない。このレベル0がね、一番溜まりにくいんですよ。で、一気にレベル1からレベル2はもう一瞬なので、もしかしたらもうこれで溜まってるぐらい、もう30個って多い量なんですけど、なんと、その、公式に合うのと同じレベルで、同じレベルというか、同じ数の30個の青玉がもらえるデイリーがあるんです。デイリーというか、チャレンジがありまして。で、そのチャレンジが異様に難しい。前はね、まあ、先ちょっと見せましょうか。こちらでございます。ですね、この下まずんずん来て、ちょうだい、魂ちょうだい。25個もなかなか多いですよね、これ宝箱開けた数。でもこの宝箱開けた数っていうのは、これ17万って書いてあるけど、上にね、この3500ってあるので、あれを開ければいいじゃないですか。で、今回、ちょっと、あれなんですよ。これ青切り、まあ、いわば毒切りって言いますね、僕はちょっと。毒切りエリアに触れずに、青逃げ。これが、1900回やんないと、ゲットできないと。はい。上にもね、毒切りエリア、青切りにしましょうか。青切りエリアに触れず青逃げってあるんですけど、それは、青玉ではなく、ワードなんですよね。健康第一。まあ、青切りに触れなかったからっていうので。これ、難しすぎません？まず思うのが、30回でも難しいんですよ、正直。だって僕今まで青鬼オンラインやってきてまだ18回ですからね。それを1900回やって、かつ、まあ、30個だからね、とんでもなく難しいの、これは。これはもう何十年かかることやらって感じなんですが、まあ、もしね、皆さんこれゲットしたよって方いましたら、いないと思う。さすがにいないと思うけど。よかったら、ちょっと教えてください。はい。お、青鬼ブーム、いいですね。ね、もちろん私はちょっと今回コングスキンを狙っていくんですが、今回もちろんコングスキンを狙いつつ、青切りに一回も触れずに、青逃げするってことがどれだけ難しいことか、皆さんに、お教えできたらなと。それね、青切り、それね、多分ボット部屋じゃないと正直無理だと思います。まあ、無理っていうか、まだできるとしたらボット部屋。でも、青切りに触れちゃうんですよ。最初はいいですよ。最初はいいんですけど、残り3人、4人、ないし、2人とかになった時に、もう、一マス勝負なんだ。宝箱がないでござる。コングスキンが見つけられません。まあ、しかしいいですよ。別に、コングスキンはゲットできないのいいけど、ガスマスクいらないので。はい。僕、青切り、かかる気ないので。で、びっくりした。皆さん、あそこに、青鬼来ますので、皆さんいいですか？覚えておきましょう。まだ青銭に2000枚一番最初にやられたら青銭に2000枚もらえるので、それ、まだゲットしてない方、ステージに来たら、このステージに来たら、あそこに立ってましょう。今の場所か、ここですね。ここも降ってくるんですよ。ここも降ってくるので、ここか、あの場所にいましょう。はい。そしたら、一発でやられる可能性があります。はい。びっくりした、今。まあ、でですよ。青切りね、青鬼オンラインやってる人だったらわかると思うんですが、どんだけ難しいかって。その残り3人、4人になった時に、もう、一マス、二マスの勝負で、で、青鬼から逃げるためには、どうしても、一マスじゃ無理ですよね。二マスも正直無理。三体の青鬼が同時に来るというか、もし他の人を追ってたとしても、一緒に追われてる人は、もちろん僕になすりつけないといけないから、僕の方に寄ってくるんですよね、必然的にね。
もしくはその毒霧に、要はあの息継ぎしないといけないから、毒霧がないところにまず行かないといけない。そうすると必然的に僕を倒すつもりがなくとも、なんだろう、その毒霧がない、要は僕がいるところに立たないといけない。そしたら、ああもうこれでもう僕無理ですからね、これ。ああ、無理だこれ今回2回っぽいですね。もうこれ絶対青霧触れないといけないもんね。あー、こういう感じで相当難しいんですよ。まあ、今回どんだけ難しいかっていうのをちょっと知ってもらえたらよかったので、あれなんですけど、これど、これ宝箱、これ今ないけど、青鬼はもしかしたら逃げれる、あれ避けるのかな、宝箱とりあえずちょっと行きましょう。まあ、どんだけ難しいかちょっと知ってもらえた、まあ知ってもらえたからよかったかなと思うんですけど、うん、まあこの要は1回2回どちらかもまず決めないといけないし、まあ、例えば2回があるところだったらどちらかは絶対埋まるわけですよ。埋まれちゃになるんですよね、その毒霧が来てしまう、早く来てしまう、最終地点に行く前にもう階段が毒霧で塞がってしまったらアウトと。かといって、そのじゃあ2階にいようみたいな感じで言ったら結局1階だった、そしたらもう階段が埋まります、アウト。1階にいた、2階に行こうとしたらもう階段が青霧になってました、アウトなので。いやー、結構それをね、その1900回、てかまず30回でも難しい。おそらく個人的に青鬼にやられるっていうミッション3万回例えばより難しいと思うんですよね。このその青鬼にやられるだったら最悪ね、もうポイント、まあ稼ぎたいからとりあえずその放置しとくだけでもいいじゃないですか。もう、あ、じゃあもう動かすのあれだから、とりあえずまあゲームしながら、まあ青鬼オンライン開きます。そっから、待って、僕に来るのかい？あ、そういう感じかい。わかりもした。終わらない。私のサタデーナイトは終わらない。大丈夫。待って、あ、これ。いけるかな？どうなんだろう。ここにいよう。とりあえず、ギリギリまで、行ったじゃん、帰ったじゃん。青鬼さん帰ったじゃん、向こう行ったじゃん。とりあえず次、もう一回、もう一戦やります。あの、青霧受けずにクリアできるのか、どんだけ難しいかのようのちょっと証明できればなと。よし、じゃあ行きましょうか。もう一戦行きましょう。いやー、ちょっと宝箱できれば欲しいし、まあ、一番ありがたいのは、あの、牢屋が、大きい牢屋があるステージですね。あそこだと、てか結構あれですね、大仏増えてきましたね。だと、なんだろう、その、結構、あ、そっか、青玉3倍になったんだ、確か。だから結構青玉が出やすいから、おそらく一気に、あの、大仏ゲットした人いるんじゃないかなと思うんですけど、で、でっかい、牢屋があるところ。そこだと、なんだろう、その、絶対最終地点があの、牢屋の場所なので、そこにいれば、ワンチャン、そのガスマスクさえ取っといて、で、ずっと牢屋閉めといて、で、いや、でもちょっと待てよ。青切り受けずにさ、勝つってさ、あ、同じところか。だって、最後、プレイヤーとの耐久になるじゃないですか。その、止まります。その、なんだろう、最後に、まあ、例えば、でっかい牢屋のところに、例えば、二人、三人プレイヤーがいるとします。で、相手、あっちの、お相手の方がね、ガスマスク持ってないとします。僕が持ってるとします。まあ、このままだったら全然青逃げできます。で、その方も、牢屋を開ける気はございません。じゃあ、勝てるけど、その、ガスマスク持って、あー、今、向きが間違えてた。その、ね、もう一人の人が、しばらく、その、その、一マス勝負になった時に、僕一瞬でも触れたらダメだから、負けというか、勝てる、青逃げできるけど、毒切りを受けずに、青逃げするっていうのは、不可能。いや、難しすぎだべや。さすがにちょっと難しすぎじゃないですかね。てか、青によく来るね、こっち。ってことは、これもしかしたら、今回も2回かもしれない。だいたいなんか最終地点になるところ、最初に降ってくるところって、あ、でも最初じゃなかったか、ここ。でもなんか最初に降ってくるのが、降ってこないところが、なんかその最終地点になる、イメージですね。なんで2回トレーニングさんになる、って言ったんですか？ごめんなさい。あ、そして、やっぱり青玉が出やすくなって、いや、でも出やすい期間、3倍期間終わってるはずだからな。あ、でも出やすいぞ。お、これ皆さん今、まだ青玉出やすい期間が終わってないかもしれない。よし。とりあえず80人。あ、でもまだ毒切り来てないか、これ。一応ちょっと上、まだ毒切り触れてないので、
でもな、これ2階入った瞬間もう階段に毒がいってたらもう触れちゃうんですよね。やめとこうか。これはもう1階に来ると信じて、私はここで、あー毒気、あー終わったー無理ー、左に回ります、ご注意ください。ピピピピって落としたの気にしないでください。うわー、ちょっと待って、これ厳しいや、これ厳しいや。よし、じゃあ今度落ち行こうか。ね、毒切りってこの2階だとね、ここが結構最終地点多いので、まあ、ここにいようかなと思うんですが、とりあえずここでちょっとガスマスキングが欲しいので。あれ、何秒なんだろう。その10秒以上毒切りに触れるとダメみたいなのにすればまだいけるかもしれない。だから、1万7000回まず無理だし、無理というか、厳しいし、30回でも厳しいから、30回でもらえる、ワードあったじゃないですか。あのワードも結構レアかもしれない。まあ、わかんない。ボット部屋ずっといればいけるのかな。ボット部屋でとりあえず最終地点まで行ったら、ボット部屋はね、ボットのキャラクターは結構同じところにぐるぐるいたりとか、そんなに頭は良くないから、その毒切りの最終地点までわざわざ行くってことがないから、まあ、ボット部屋狩りをずっと30回やればいけるか。いや、プレイヤー部屋でね、それを達成するのは、なかなか大変だけど必ずゲットだぜポケモン。オッケー、あー、ドッキリくる。はい、はい、ありがとうございます。まあもう毒切り受けてるんですけど、この場最初から2回いれば今回毒切り受けずに青にゲットも可能だったかもしれない。まあでもな、プレイヤーいたらもう無理だよね。毒切り一瞬でも触れたらアウトだとしたら、だってこの人がね、もうその最終地点まで居座ったらもう僕もそこに居座らないといけないし、いやー、どうしましょう。私にガスマスティングをいただけませんか、キララさん。無理ですか、ごめんなさいね。さて来るぞ、これ来るぞ。いや、毒切り一応触れないとこ、うん。さあ残り4人で、ロッカーに多分1人はいる。まだいかない。多分ロッカーに入ってんな。で、キララさんが、あー、毒切り触れてしまいました。さあ、どうする、入る、入るんだったら、どうする、入んない入んない。あー、私が狙われてる。でも今入ると負ける。あの人に、ロッカーを開けられて終わるから、まだ開ける。あ、私狙われて、なぜ僕は今右に行ったんだね。はい、ということで、今回はですね、その青切りエリアに振らずになってるんだけど、触らず、青逃げするという超鬼畜、チャレンジ。30、健康第一も難しいと思うけどね。まあ、1900回はね、これはもう異次元ですよ。もう何十年と続けてくださいっていう多分運営さんからの意思表示だと思うんですけど、30回の残り12回、だってこんだけ青にオンラインやってまだ18回ですからね。まあ、ボット部屋にね、そのまあ、この健康第一をゲットしたい方は、まあ、ボット部屋に入って、まあ、でもあんまり体質は認めないですけど、認めないというか進めないんですけど、まあ、ボット部屋に入ってしまったら、まあ、そこで、とりあえずもう毒切りが最終地点になるところに、もうずっと、もう予測して、もうそこに立つと。はい。まあ、牢屋のステージに行って、かつ、ボット部屋だったらいけるかな。スクワット鬼がレア音で出てくるね。なので皆さんよかったらやってみてください。もしゲットしたよって方いましたら教えてください。1900個の方ね。ということで、じゃあ今回この辺りで終わりたいと思います。ということで、いやー、かなり鬼畜な、チャレンジですね。てか多分過去最大の鬼畜だと思うんですけど。はい、よかったら。なんでトランクさん同じこと言ったんでしょうね。自分でもわかりません。じゃあお疲れ様です。バイバイ。